はい、はい、整いました。整いましたね。というわけでやっていきましょう。全然ミュークターやってねえじゃん、はい、よし、ここですね、うん、はい、では改めて始めていきましょう。はい、奥村です。水口です。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今回で 3回目ですね。3回目、ありがとうございます。はい、3回目になりました。はい、で本日がですね10月の30日ということで、はい、もういよいよ明日ハロウィンっていう感じなんですが。そうですね。何かハロウィンの思い出とかありますか？ハロウィンの思い出、うん、そうですね、私は毎年東京ディズニーランドというか東京ディズニーリゾートでハロウィンの仮装をしてまして、はい、2000やってるな。そうですね、はい、2018年からやってまして、うんうん、私は今年も10月の初めに、はい、仮装でディズニーランドというかディズニーシーに行ってきました。じゃあもうハロウィンのイベント自体はもうやってるわけですね。そうですね、やりましたね。でも仮装をしてるってなると、うん、やっぱり結構たくさんアイテムを自分で作ったりとか、はいはいはい、衣装型から作ったりとか印象があるんですけど、うんうんうん、水口さんも自分で全部お作りになられたんですか？いや、実はですね、はい、私はその仮装でも手作りとかそういうのをしないタイプでして、うん、まあ、仮装でも結構いろんなタイプの仮装をする方がいるんですけど、はい、まあ、一個がその先ほど奥村さんが挙げたように、うん、手作りで、自分で衣装を作る方、ウィッグからね、何から何まで全部自分で作ってやってるの人が一番なんかなんか仮装というかコスプレとかのイメージに近いですよね。うんうんうん、そうですね、うん、まあ、あとは、ドン・キホーテとかでも売っているような既製品を買って、はい、それを着る仮装の方、確かにこの方も結構多いですね、うん、まあ、ちっちゃい子とかでもね、うん、それこそディズニーのグッズの売ってるお店とか行っても、うん、プリンセスのお衣装とかあったりするので、うんうん、最近だとアーニャの子供をちらちら見た気がしますね。うん、そうですね。で、その次ですと、うん、まあ、これはちょっと仮装という概念と少し離れるんですけど、まあ、はい、仮装に似ているのとしてあるのが、うん、バウンドコーデっていうのがありまして、この間教えてもらった。あ、そうですね、はい、まあ、これは撮影じゃないところで話した話だったかもしれないんですけど、まあ、なんだろう、自分のその着ているものとか持っているものとかでそのキャラクターを色とかで表現していくタイプのものになります。例えばですけど、まあ、ミッキーマウスを例に挙げると、はい、東京ディズニーランドにいるミッキーってだいたい黒いジャケットを羽織って、はい、白のシャツに黄色い、うん、蝶ネクタイに赤いパンツみたいなのが、はいはい、まあ、定番だと思うんですけど、まあ、それをイメージして、例えば女性でやるんだとしたら、まあ、黒の、まあ、ジャケットとかを着て、うん、なんか白の、まあ、ニットとかそういうのを着て、で、蝶ネクタイじゃなくて黄色いリボンとかを取り入れて、で、赤いパンツじゃなくて、まあ、ロングスカートとかにすることによって、ミッキーの格好をしているわけじゃないけど、うん、ミッキーっぽい色合いのものになるというので、うん、バウンドコーデっていうものがあったりします。で、まあ、それともう一つあるのとしては、そういうもともと売っている、まあ、もともと売っているというか、そのキャラクターを意識してないものとして売っているものをうまく組み合わせてそのキャラクターっぽく見せるっていう別のタイプがまたあるんですね。ほー、つまり、はい、ユニクロでそれっぽい衣装を集めて一つ作ってみるみたいな。そうですね、例えばユニクロだったり、うん、まあ、古着屋さんとか、あ、うんうん、まあ、あと今だとメルカリとか、そういったところに行って、その作品とか、はい、そのキャラクターの着ているものに近いものを見つけてきて、それを組み合わせてそれっぽくするという感じですね。で、バウンドコーデよりは仮装に近いんですけど、はい、うんうん、まあ、かといって自分で作っているわけでもないから手間がかかりにくいっていうので、まあ、私は大体それをやってるって感じですね。だからバウンドだと、うんうん、例えば上半身がこの色だから上半身の色は同じだけどアイテムが違う、うんうん、下半身はこの色で合わせるけど、うんうん、アイテムがスカートだったりボトムスだったりで変わってくるっていうところで少し差異が出てくるけど、うんうん、そうじゃなくてありもので、ジャケットは同じような色のジャケットにして、うんうんうん、ボトムスも似たようなカラーを探して組み合わせるっていう形で
行っているタイプの水口さんが行っている仮装なんですかね。そうですね、そうなりますね、うん、でまあ私がやってる仮装が基本的にその実写作品、まあ、ディズニーってアニメーションだけじゃなくて、うん、やっぱりその、ね、実際に人間が出てきてやるタイプの作品も結構あると思うので、はい、そっちでやっていることが多いので、まあ、割とそういうのがしやすいのかなっていうのとか、まあ、あとは特に自分がやってる作品が舞台が20世紀以降の作品だったりするので、うん、ああ、じゃあ比較的近代とか現代に近いですよね。そうですね、うん、なので、まあ、割と服とかも揃えやすかったりっていうのはありますね、うん、そっか、そういうところでは再現しやすかったり、うん、じゃあ街中で古着屋見たらこれ使えそうだなとか思っちゃったりすることも、いやしますね、ありますあります。なんか、まあ、ある種ね、俳優我々やってるから、うん、ある種そう衣装探しにちょっと似てるというか、うんうん、衣装をなんか用意する時の感覚で割とやってるかなとは思いますね。わかります。自分も役が決まってる時に古着屋さん行くと沼っちゃいますからね、うんうん、いやわかります。これあのシーンで使えそうだなとか思ったりして決めていくってところは結構往々にしてあるかなと思うんですけど、うんうんうん、じゃあ直近のお芝居はいはいでの衣装って、うん、結構この間出てたお芝居、はい、役数も多かったじゃないですか。そうですね、直近出た、まあ、前回にもねちょっと話題に出しましたけど、ね、うん、システム個人の五徳寺探偵くたびれ儲けって作品なんですけど、うん、全員部で、キャストは9人いるんですけど、はい、うん、登場人物が46役ありまして、めちゃくちゃいましたね。そう、本当にすっごい多くて、まあ私はその一個あのなんだろう、すごくまあ重要なポジションの役、うんうん、まあ犯人に殺されかけるという被害者の役をやっていたので役数すごい多いわけではなかったんですけど、でも人によっては8役とか7役とかそのぐらいやっている方とかもいていや一つの舞台でそれだけ役数あるの、まあでも一人いるかもしれないけど、うん、でも複数人それぐらい入ってるっていうのはなかなか聞かないですよね、うん、いやなかなかないですね、うん、なのでまあね、そう結構大変な舞台ではあって私もそうですね、うん、そう、あの一個水口さんはそのさっき言った殺されかけそうになる役と他にはどんな役ありました？あとは、テレビの AD さんアシスタントディレクターの役をやったりとか、うんうん、あとは、ちょっと治安の悪い町のチンピラの役とか、はい、いましたねチンピラ役。そうそうそう、あとは6億円当てちゃった公務店の、うん、あの社長がなんか疑心暗鬼になっちゃって、うん、高級ホテルに泊まってるっていう、だいぶ変な人でしたね。そう、だいぶ変な人でしたね。でそうバスローブ着て、うん、パジャマのズボン履いて、で今おじさんなので、はい、メガネかけてっていう感じで、うん、まああとあの自殺をねしようとしちゃ う、ね、特徴的なアイテムがね、そうということで、そう縄をねつけてるって、ただあんまりする気がなさそうに見えるっていうやつをそうつけてたりとか、まああともう一つあったのは、もう一つ、あそうですね、飲酒村ってこれ伝わりますかね皆さん。多分こちらあの民族学詳しい方もいらっしゃいますから、あのそう民族学系の、ね、方だったら分かると思うんですけど、うん、まあ、飲酒いわゆる飲酒村というところに住んでいる、まあ、村人の一人をやっていて、でそれで仮面をつけて、まあ、村人をやったりとかしてましたね。いやでもそれはね仮面したから全然気づかなかったですね。いやあれはもうなんか記号でしかないから、ね、そんなにノブ中のオブちゃんオブなんですよね。あそこにもシーンがあったのは結構驚きでした、うんうん、そうですね、あんなところにも実は出てました、うん、ということで、まあね、メインどころでそう大きい役音楽プロデューサーのそう社長とかやってたんですけど、そういう感じのもやりつつそうやってたんですけど、はい、ま、あの僕以上に大変な人が結構いまして、うんうん、ちょっとその人を例にちょっと話そうかなと思うんですけど、いいですね、はい、あの佐々木武さんっていう、うん、あの俳優さんでして、どの役がメインですかね。メインの役でいうと私立探偵のマーク足河原っていう、うん、出てくると音楽流れる人だ。そうそうそう、シティポップが流れるはい、はい、まあ、ちょっと80年代90年代チックのちょっとまあボディーガードを専門としたその私立探偵の役をやってたんですけど、その人はその役の他にラジオ DJ、 カフェの店長、うん、あとは趣味で警察をやっている人、そんな人いましたね。そうそうそう、とあと有名人のおうち訪問をしている番組の司会の人と、
まあ、あとは、なんだっけ、あ、あれだ、民族学者ですね。それこそ陰州村のことを調べている同意の時に、ね、いた人ですね。そう、民族学者の人とか、うん、まあ、そういった感じで結構、あとあれですね、警察署にいる、まあ、清掃員の人の役とか、そういった感じでかなりいろんな役が、あれもそうだったのか。そうなんですよ。なので8役、7役か、7役そうやっていて、で、そう、その度にやっぱ出るたびに、その前に出ていたキャラクターと同じではいけないので、はい、うん、全部その度に衣装を変え、なんならメガネとかまで変えてたんですよ。やっぱ小道具の印象とかもそう、結構変わるので、それで結構やってましたね、うん、いや、何より結構メインの服装もちょっと複雑だから、そこに戻すっていうのも大変だし、うんうん、あとシーンごとに変わるから、うんうん、自分の中でもね、結構早着替えってごちゃごちゃしちゃいがちなポイントですよね。いや、そうですね、結構早替えは大変そうにしてたので、うんうんうん、私が、まあね、楽屋あの隣の席だったので、はい、結構手伝ったりとかしてましたね、うん、いや、それでも確かに言われてみればボディーガードの役柄が結構メインで、うん、白の服装で、白のシューズも真っ白、うん、そうですね、そうですね、パンツとシューズが白でしたね、うんうん、結構印象的だったのと、そのキャラクターが強すぎたんで、うん、結構忘れてましたけど、うんうん、確かに言われてみればカフェの店長をやるときとかは、うんうん、エプロンっていうシンボリックなものをつけて、うんうん、で、ね、であと青色の結構綺麗な色のエプロンつけたなっていうのを思い出したし、うんうん、あと飲酒村の、うんうん、先生やってるときってどんな服装でしたっけ。あの時は確か茶色の着物とか着てて、はい、で、そう、それこそウィッグとかつけて、うん、なんかちょっとボサボサっとした髪型にしてましたね。印象が変わって、なんだろう、うん、怖い話しそうな人、ね、そうですね、いかにもそのドラマとかで出てくる民族学のやばそうな先生って感じをイメージしてやってましたね。出てました、出てました。そんな感じでやっぱり洋服か和服かっていうのの違いと、うんうん、色、青とか茶色とか白とかで、カラーバランスも変えていて、うんうん、ウィークつけて髪型変えたりとか、うんうん、だいぶ同じ人だけれども、うん、舞台上に上がるときに別の人だよ、別の役だよみたいなことが明確に分かるようにするっていう部分では、うんうんうん、衣装っていうのはすごく強いアイテムですよね。そうですね、うんうん、確かに。でもその中でも、うんうん、さっき言ってたナレーターとか、あと私立警察の人も確か同じようにスーツのデザインでしたよね、はい、そうですね、うん、ただその番組の司会の人は、うん、なんか茶色のコーデュロイ系のジャケットを羽織ってて、ちょっと年齢層高めに見せてたんですけど、うん、その趣味で警察をやっている人に関しては、うん、まあ、割と黒のスーツとか、ね、暗っぽい色でしたね。そう、割となんかベーシックな感じのスーツを着てましたね、うん、きっちりしてそうな印象とか、あとそう年齢とかね、うんうん、の服装である程度評価ができてくるっていうところも、うんうん、同じスーツでも違いが出せるポイントにはなってきますよね、うん、そうですね、うん、特にその趣味で警察をやっている人に関しては、うん、最初主人公である五徳寺、はい、まあ、探偵をやってるんですけど、その人たちも一瞬警察官だと思うんです、うん、刑事さんだと思ってみたら、うん、あれ違うっていうところの面白でもあったので、そのギャップがありましたよね。そうなので結構しっかりした印象、うん、ちゃんと仕事をしていそうな印象を与えるっていうのが、うん、やっぱり一個大事になっていたので、着方でもあったりしますけど、スーツが持ってる特徴の一つですよね、うん、そうですね、仕事ができそう、かっちりしているみたいなものっていうのは、うんうんうん、ありますね、うん、それで言うとこの間、はい、それこそ私が奥村さんにおすすめした、はい、展覧会というか、そういうのあったじゃないですか。ありましたね。そう、ちょうど先週、今日これ収録してるのが先ほど言った通り、はい、10月の30なんですけれど、その先週末10月の27日までやっていたので、T3 フォトフェスティバル東京、うん、言えてなかったT3 フォトフェスティバル東京っていうイベントを、はい、まあ、あれは八重洲あたりですかね。そうですね、メイン会場そっちだけど、そう、宝町とか京橋でしたね。そうそうそう、京橋、はい、あのあたりで、そう、写真展をやっていまして、うん、それの一つに、まあキュレーションの中の一つに、その男らしさはどこから来たのっていう展示がありまして、はい、でまあ、これはキュレーターの方が小林美香さんという方で、うん、ジェンダー表彰とかそういったのをメインでやられている方なのかな、表彰の研究をされている方なんだと思うんですけど、その中に、まあ、映像作品が2作品あったんですけど、はい、そのうちの一つが
カットスーツっていう、うん、高田冬彦さんっていう方の作品なんですけど、はい、あれ面白かったですよね。面白かったですね、うん、やってる内容が、うん、結構特徴的というか印象的な内容で、うんうんね、うん、お互いに、まあ、こんな感じで、そうですね、こういう感じでスーツ着た人たちが大きいハサミ持って、うん、お互いのスーツを切り合いながら、うん、どんどんスーツを取っていく、剥がしていくみたいな映像内容になっていて、うんうん、あとその作品の中では照明がピンク色っぽい照明、そうですね、ちょっと明るい色になっているのと、うん、あとはワルツ曲名とか探しとけばよかったですね。あれ多分ですけど、うん、くるみ割り人形の花のワルツってやつだと思うんですけど、まあやっぱりあの結構なんだろう、穏やかな感じのね、うん、曲調のやつなんですけど、うん、それの中あのスーツを着た男性たちがニコニコしながらこうハサミをお互いに交わし合ってるっていう、うん、ちょっとシュールな、うん、でもどっかそのなんだろう、官能的にも見えちゃうみたいな、そうですね、うんうん、なんだろうな、結構そのスーツを着てる人が普段しないであろう、なんか切ったりする行為の楽しさにつられて表情が柔らかくなったり、うんうん、切れた布、うん、綺麗を見てこんなに大きいの取れたよみたいな、ちょっと自慢げにしてる表情っていうのが、うんうん、ギャップがすごくあって、うんうん、そこら辺に結構子供的な、うんうん、なんていうんだろうね、そう、幼児性みたいなのが見えてくるのが、うん、普段スーツから見えないものであって、そのギャップにだいぶ持ってかれたかなっていう感じはありましたね、うんうんうん、そうですね、うん、確かになんかその普段見せないからこそのなんか開放感みたいなところというか、うんうん、なんかやっぱりなんすごい表情が柔らかくて、うん、やっぱりスーツ着てしっかり仕事しなきゃってなるとどうしてもなんかキリッとした、ね、はい、表情とかになるじゃないですか、うん、まあ、今我々もそういう顔してますけど、うん、なんかそういうのから解き放たれている感じというのはやっぱり、ね、うんうん、あとそれも作品っていうかそのキュレーション自体にもそういう意図みたいなものはだいぶありましたよね、うんうんうん、ありましたね、うん、スーツを着ているしっかりした男性、なんか仕事ができる男性性みたいなものって本当に必要なイメージなのみたいなところに結構問題提起があったように感じるような展示内容でしたよね、うんうん、そうですね、特に小林美香さんの方でキュレーションと合わせてやっていた展示がそういう内容が多くて、はい、奥村さんさっきおっしゃってましたけど、はい、大谷翔平崇拝、はい、あれ印象的ですよ ね、うん、今まで特に多分皆さんも思いつくと思うんですよ、電車乗ってる時に普通に大谷翔平さんの顔見てたなって思えるぐらいにはたくさんもう浸透してるんですけど、うんうん、よくよく考えてみたら大谷翔平さんとその商品って何の関係があるみたいな、ね、うん、そう、別にスポーツ関係でもない、はい、美容品とかのね、うんうん、広告とかで大谷翔平さんの顔がドンってあって、はい、もうねそこの解説のところにもなんかもうただ大谷翔平を仏のように崇拝しているみたいなことが書いてあって、すごく面白い切り取り方だったし、でもなんかそれだからこそ、あ、今の現代の日本のなんか広告のあり方だったり、そのまあメディアがどういうふうに取り上げてるかみたいなのもすごく象徴にもなってるのかなっていう印象も受けましたね、うん、そうですよね、内部今大谷翔平っていうものが、うんうん、男性だったら憧れるものだったり、うんうん、なりたいであろうっていうものになる目標だったり、うんうん、こう大谷翔平みたいになるにはこの化粧水使いましょうみたいな、ちょっと紆余曲折ありますけど、うんうんうん、みたいな言語やでメディアで使われてるっていうのは、うんうんうん、あの作品を見てから確かにそうかもしれないなってめっちゃ思いましたよね、うん、そうですね、うん、特にね、まあ、もちろん大谷翔平さんがすごいのは確かなんですけど、うん、はい、なんかみんながみんなそうなれるわけでもないし、うん、なんかそのね、できる男とはこうあるべきみたいなのがこう、ね、なんか作られてるというか、はい、大谷翔平になろうみたいな、うんうん、なるべきだみたいな、ね、いところが、うん、そうなってくると本当にその展示の中で言われてた呪いみたいなところに、ね、うんうん、そうですね、呪いですね、うん、確かに確かに、いや、そうですね、でもまあそうやってメディアでこういうふうに固定概念みたいな、うんうんうん、こういう男性はこうあるべきとか、うんうんうん、しっかりした人はスーツを着ているみたいな固定概念に、うん、を作らされてると同時に、舞台では実はこの固定概念をうまいこと使って自分たちのキャラクターを組み立てたりもしてますよね、うんうん、そうですね、確かにやっぱりパッと見た印象でこの人こういう役柄なんだなみたいなのってすごく必要になってくるの で、ね、やっぱりそういう衣装とか髪型とかっていうのは非常にやっぱ気にしますよね、はい、うん、
やっぱりなんかニートとか引きこもりとかだったら少し髪型ボサボサしてて着てるもの気にしないみたいな方が出てきた瞬間に分かりやすい。なんかみんな同じスーツを着てるだけだとどの役がどのキャラクターかっていうのはパッと出てこないけれど、やっぱりそういうところで本人とは別にキャラクターの底上げをしてくれるってものが結構衣装の持ってる力だったりするんだよなって気がしますよね。そうですね、なんか逆にそのね、その衣装が持ってる力をあえてその使わないって手法とかもたまにありますよね。まあ、舞台だと例えばみんな同じ白っぽい衣装着たりとか。そうですそうです。そう、なんか白っぽい衣装だったり逆に黒っぽい衣装着たりとか、あとはまあこれダンスの作品とかコンテンポラリーダンスとかでよく見るものになるんですけど、ダンス界はちょっと知らないんですけど、どんな感じですか？そうですね、なんか割とあるのがその衣装の色とかによってやっぱ印象が左右されてしまう部分もあったりするので、時々見る作品だとあるのはそのご自身のダンサーご自身の肌の色に合わせたインナーみたいなものを着て、でなおかつ動きやすいように割とぴっちりとしたタイツみたいなものを着ているっていう感じのことが多くて、そうするとその衣装の印象とかよりもそのでそこからついてくる文脈とかを全部削いで、そのダンサー本人と振り付け自体にフォーカスが当たっていくように見えるかなっていうのもあったりしていて、まあ、でもそうですよね、赤い服着てたら情熱的であるとか、青い服を着てたら悲しそうであるみたいなことっていうのは意外と根底の部分ですり込まれちゃってるから、そういうものをいかに排除してその身体表現だけで物事を伝えたり感情を出したりっていうことが求められる界隈なんですかね、コンテンポラリーは。そうなのかもしれないですね。まあ、あとやっぱり衣装替えとかっていう、ね、時間もなかったりして、ずっと出ずっぱりだったりすると、いろんな表現をしていかなければならないってなった時に、ずっと青の要素を持っているというわけではない可能性があるっていうのも、あのそういったところにつながっているのかなと思いますけど、もしちょっと違ったらぜひコメント欄とかで教えていただけると幸いです。コンテンポラリーダンスすごい詳しいわけではないので、なんか詳しい方とかいたらぜひなんかディスカッションしたい。そういう方はね、ディスカッションももちろんですし、ここでまたチャンネルを開いていただければね、私たちの耳にも届きますしね。そうですね、ぜひぜひいろんな話は聞いてみたいですね。ね、まあ、といった形で、はい、今回は衣装についての話となりました。はい、ぜひ今後もし舞台とかね、ドラマとかでもね、しっかり衣装はね、そうですね、いろんな形で取り入れられたり、はい、キャラクターのカラーだから意外とワンポイントでずっとキープされたりとかしてると思うので、そういった部分に着目して作品に触れていただければと思います。では本日の収録は以上で終了です。次回もまたいつかお会いしましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。